しました。タッシのダンスグループマノヒバの公式日本校として東京と名古屋で活動しております。タッシ人講師が常駐しており、日本にいながらにしてタッシを肌で感じられるグループです。主催のポエラバはダンサーそして振付師としてタッシで多くの実績を持ち、伝統とモダンをミックスさせた独特のスタイルはタッシや日本だけでなく世界的に評価されています。チームとしてそして家族として思いを一つにした魅力あふれるマノヒバを皆様にお届けいたします。それではお楽しみください。
窓ひばジャパンでした。ありがとうございました。本当に最高なステージを届けてくださいましたね。ありがとうございます。迫力満点。